こんにちは、ミッキーです。今回は2025年ニューオープン東京カフェ7選です。今回は東京都内の幅広いエリアからいずれもこの秋話題の新顔を厳選しました。上野駅中にオープンしたアートな限定ドリンクが目を引くスペシャリティコーヒー店。浅草に登場した北欧と和が融合した静かな佇まいのコーヒースポット。本場パリ直送のクレープが楽しめる銀座80店のお店。オーストラリア初朝から夜まで楽しめるようなデイトゥーナイト型カフェ。そんな様々な魅力をご紹介しつつ、今回食欲の秋にこそ訪れてほしいような特別な空間へとご招待していきます。ぜひ一つでも気になるお店を探していただいて、この機会にご訪問をご検討ください。このチャンネルではカフェ巡りなど日常を少し豊かにする情報をお届けします。少しでも応援してくださる方はチャンネル登録をして次の動画も見逃さないでください。ちなみに今回ご紹介するお店の Google マップ位置情報は本動画の概要欄から確認することができますので、実際にお店に訪問する際の参考としてご活用ください。まずはじめにご紹介しますのは、上野駅の中にありますコーヒー&バージーニー蔵前エキュート上野店です。可愛い熊ボトルに癒されながら本格的なコーヒーも楽しめるカフェ。そんなカフェがエキュート上野の中に誕生しました。以前に私の蔵前編の動画でもご紹介しています人気カフェジーニー蔵前。もっと気軽にもっと楽しく特別なコーヒーを楽しんでほしい、そんな思いから誕生しましたスペシャリティコーヒーの専門店です。そのジーニー蔵前の2号店がこちら2025年4月アートの街上野にもオープンしました。 JR 上野駅の中にありますので、普段使いにも公園や美術館に行く時にも便利です。エキュート上野の中には前回の上野編の動画でもご紹介しました通り、たくさんのお店がオープンしていまして、より充実していますので JR の入場料分を払っても十分に楽しめるような施設かなと思っています。さて、そんなジーニーさん、お店の外は白をベースにしたシンプルで上質なデザイン。中に入りますと白い壁と木の椅子やテーブルが並び、自然なぬくもりを感じることができるような落ち着いた雰囲気です。人気の熊ボトルではコーヒー、紅茶、ジュースなどいろいろなメニューを楽しむことができます。コーヒーは世界でも最高ランクの豆だけを使ったオリジナルブレンド。ラテの種類もたくさんあります。中でも人気なのが見た目も綺麗なキャラメルラテ、ハニーラテ、抹茶ラテ。熊ボトルの中で色がはっきりと書かれていまして、見ているだけでも楽しいです。さて、今映していますのは上野店ならではのオリジナル熊ボトル。上野といえば美術館が多いことでも知られていますけれども、そんな美術館が近いことにちなみまして、モネの絵睡蓮からアイデアをもらったスペシャルドリンク睡蓮として提供されていました。そんな睡蓮の熊ボトルと合わせまして、チーズトーストのセットをいただいています。まずは熊ボトル、バタフライピーといいます青いお茶で水の青さを、また抹茶で葉の緑を表現していまして、熊ボトルの中に青と緑のグラデーションが広がっていきます。この熊ボトル自体もまるでアートのようです。提供されたボトルは持ち帰ることもできますので、楽しい思い出をお土産としても持って帰ってください。そしてもう一つ、プレートメニューとしていただいたこちらチーズトーストのセット。老舗ベーカリーペリカンの食パンを厚切りで切ったとろけるチーズトースト。外はカリッと、中はふんわり、小麦の優しい甘さとたっぷりのチーズがとても美味しくて大満足でした。そんなたっぷりなチーズと合わせつつ、今回いただいたようなドリンクと組み合わせることで、とろけるチーズで口の中が充実した後にコーヒーで一旦リフレッシュといった形で組み合わせながらいただくこともできました。加えてプレートメニューということもありまして、サラダがついてきますので、そういった付け合わせもとても嬉しかったです。他にもスイーツ系もおすすめ。クリームチーズがたっぷり入ったコクのあるチーズケーキ、国産小麦とバターを使ったミニデニッシュロールなどありますので、ぜひそちらも確認してみてほしいです。またご覧のようなペリカンの食パンを使ったとろけるチーズトースト以外にも贅沢卵サンドなどの提供もありますので、気になったらそちらも注文してみてほしいです。続いてご紹介しますのは、浅草からキエロコーヒー浅草。コーヒーイコール苦いというイメージを覆す浅入りスペシャリティコーヒーの専門店です。キエロとはフィンランド語でスズランのこと。花言葉は再び幸せが訪れるです。その名の通り、訪れるたびに小さな幸せを届けてくれるカフェ。浅入りコーヒーの魅力に出会いに、浅草散策の合間に立ち寄ってみてほしいようなお店です。
実はこちら、過去に銀座編でご紹介しています X コーヒーさんの系列店。コーヒー好きにはたまらないようなそんな店になっています。フローラルやシトラス、ベリーやライチのような果実感まで、まるでジュースのようにフルーティーなコーヒーに出会えます。温度の変化で味わいがどんどん広がり、一杯で2度も3度も驚かせられるような体験型のカフェ。オープンも2025年8月と最近です。グレーの壁にシンプルなロゴ、ガラス扉の向こうから暖かな空気を感じるような外観です。中に入りますとご覧のような北欧のダイニングと日本の高級旅館を融合させたような落ち着いた空間が広がっています。過去にご紹介していますフーレンコーヒーさんと似たようなテイストでありながら、より敷居が低くカジュアルに楽しめるような空間だと感じました。障子の壁を背景に映りますバリスタさんの姿はまるで舞台を見ているかのよう。木目の大テーブルや北欧のインテリアに囲まれて浅草の喧騒を忘れるようなひとときを過ごすことができます。席数は全部で12席とこじんまり。一方で席の間隔が広いのでゆったりと楽しむことができます。提供されるコーヒーは常時9種類以上。エチオピア、コロンビア、パナマなど世界各国のシングルオリジンを自家焙煎で提供しています。ホットのハンドドリップを頼みますと、フラスコのような容器でいただくことができまして、自分でおかわりを注ぐことができますので、ちょっとお得に感じます。過去に神保町編や銀座編でご紹介しているようなブリッジコーヒーさんのようなスタイルだと感じました。ちなみにスペシャルティーコーヒーは温度が下がるにつれて味わいが変化するもの。その楽しさを体験してもらうための工夫とのことでした。さて、こちらはこの日いただきましたカフェラテと自家製の抹茶チーズケーキ。カフェラテでもハンドドリップでも、まずは豆を選ぶところからスタート。この日はスイカやマスクメロンを合わせるような果実感が特徴の豆、ピンカ、アナやウォーターメロンというものをいただいています。豆に関しましてもお客さんの好みに合わせて選んでいただきますので、ぜひバリスタさんと相談していただいて、その豆の魅力を感じながら注文してみてほしいです。さて、もう一杯、ラテとは別にハンドドリップでもこの豆の提供をしていただいています。先ほど申し上げました通り、スペシャルティーコーヒーという素材の味を生かしたようなそんな豆だからこそ、1杯目にいただいた香りと少し冷めた後にいただく香りはまた違ってきます。香りだけではなくてその味わいも変化していきますので、ぜひこのハンドドリップもいただいてみてほしいです。さて、こちらは自家製の抹茶チーズケーキ。ほろ苦い味わいと濃厚なコク。そんな味わいがラテやコーヒーなどと抜群に合いましたので、ぜひともこちらの焼き菓子も試してみてほしいです。Should be me with the golden bell across the room。 続いてご紹介しますのは、東銀座エリアにありますパナムクレープ・ドゥ・パリ銀座東京です。銀座の街角に突如現れますパリの空気をそのまま運んできたような一軒、パナム。直径40センチという本場サイズの大判クレープが主役の専門店です。小麦粉を使ったもちもち生地にたっぷりの具材を包み込んだ一皿は、ランチとしても十分なボリューム。甘いデザート系もあるんですけども、スモークチキンやチーズを使ったお食事系クレープが看板メニュー。種類も豊富なので、ぜひとも複数回訪れてほしいです。このお店の名前パナムは、パリの人たちがその街を親しみを込めて呼ぶスラング。2025年の2月、銀座に誕生しましたこちらの店舗は、日本にいながらフランス式クレープ文化を届けたいという思いから誕生しています。実は大阪にも姉妹店があります。本場の製法、スタイル、マシンを取り入れることでフランス人のリピーターも多い、そんな店舗です。大量の卵や良質な小麦粉、そういった素材を使いながら素材選びにも妥協がありません。外観にはエッフェル塔のパネル、店内はトリコロールカラーで統一されまして、アートやポスターが彩る空間です。カトラリーやナプキン、コースターにまでフランスらしさを追求し、まるでパリの街角にいるような気分にさせてくれます。ちょうどこの訪問時にもエミリー・イン・パリの映像が流れていたりと、パリらしさ抜群な空間になっていました。さて、こちらはクレープを作っている様子。クレープは先ほど申し上げました通り、お食事系が主役。スイーツのイメージが強いんですけれども、本場パリをイメージしてお食事系をいただくのがここではおすすめです。今回はオリジナルというメニューをいただいたんですけれども、スモークチキンやチョリソー、オリーブ、チーズがぎっしりと詰まった人気メニューとのこと。他にもミックスチーズ&ハム、
&エッグのラ・クラシックだったり、サーモンロワイヤルといったメニューもありまして、パリのビストロを彷彿とさせるようなラインナップが揃っています。そしてデザート系として甘い系のメニューもご提供。甘い系に関しましては、ヌテラ&バナナだったり、シュガーバターレモンなど、食後のデザートやおつまみにもぴったりなメニューになっています。また、ドリンクメニューとしては、カフェラテ、ソフトドリンクに加えまして、ワインやカクテルなどのアルコール類もご用意。昼間から夜まで幅広い楽しみ方ができるのも、パナムさんならではのスタイルです。そして提供される際には、クレープのホルダーをお皿の上に盛り付けて提供してくれるんですけれども、押さえておきたいのは食べ方。本場パリではクレープは基本的に手で添えながら食べるスタイルということだったので、お皿でナイフとフォークで食べることもできるんですけども、ぜひとも本場のスタイルでいただいてみてほしいです。ちなみにこのメニュー表に書かれています星印はシェフのおすすめ度。迷った時には星の数が多いメニューを頼めば間違いなさそうです。さて、そんな中、この日はロリジナルというクレープをいただきつつ、アイスラテをセットでいただいています。まず驚いたのがそのサイズ感。直径 40cm のクレープは重量感抜群です。また、もちもちの生地に包まれているのは塩気のあるスモークチキン、ピリ辛のチョリソー、炒めた野菜、たっぷりのチーズ。それぞれの具材がバターの風味とともに溶け合って、口いっぱいにパリの味が広がっていきます。そんなクレープをいただきつつ、パリの空気をまとった体験型の店舗。土日は特に混雑するようなので、なるべく時間に余裕を持って訪れてみてほしいです。続いてはお茶の水駅からオーストラリア・シドニー発のスペシャリティコーヒーロースターシングロー。実は過去にオーストラリアのシドニーの店舗もご紹介していまして、他には日本橋の店舗もご紹介しています。そんな注目の店舗シングロー。私自身もシドニーでの体験がとても良かったので、この日本でも楽しめるのはとても嬉しいです。国内フラッグシップ店舗として2025年4月に神田に上陸。国内にも様々なシングローがあるんですけども、特にこだわりが強くてたくさんのメニューが提供されています。さらにフードメニューに関しましても本場さながらのメニューを提供いただけますので、そういった雰囲気含めてより現地に足を運びたくなるようなそんな空間になっています。神田淡路町の再開発エリア、オテラスタワー3階に位置し、朝の一杯、ランチ、リラックスタイム、バータイムまで楽しめるようなモダンかつコミュニティに開かれたカフェとして話題です。オフィスビルに入ってるんですけども、どなたでも気軽に利用できるような穴場カフェです。コーヒーを取り巻く全ての環境をより良くするという理念を掲げるシングロー。アップサイクルにも積極的に取り組んでいるとのことです。このおしゃれな空間デザインはシドニーのルケッティ・クエルさんによるスペースシップを思わせるような近未来インテリア。アップサイクル素材を多用したサステナブルな構成になっています。最新のコーヒーバッグや壁のアートは浮世絵からインスピレーションを受けたようなアーティストの大川典氏が制作。コーヒーを飲んだ瞬間に広がる宇宙のような感動をテーマに、浮世絵の精神を現代の感性で再解釈したとのことです。店内はコーヒー豆直送の麻袋を再利用したオリジナルコースターのほか、廃棄プラスチックで作られたようなテーブル、フランジプライウッドという廃材を用いた椅子が並んでいます。ちなみに店内ではパソコンの使用は NG。人と人とをつなぐ場であるオーストラリアのカフェカルチャーを受け継いだここだけの時間を贅沢に過ごすことができます。さて、今映しています蛇口のようなコーヒーはタップコーヒー。こちらもシングローさんのシグネチャーと言えるような一品。新鮮なコーヒーをタップから注いでいただきまして、そのシングローの豆の香りとそして味わいを感じることができます。さて、ここからはメニューのご紹介。先ほどご紹介しましたタップコーヒーに関しましては、世界各地の生産者パートナーが手掛けるシングルオリジンを日帰りでご提供。スペシャリティコーヒーの魅力をダイレクトに味わえるようなライブ感があります。他には注目はフードメニュー。過去にオーストラリアのシドニーでいただいたメニューとしましては The アポショーというものがありまして、その本場の味わいをこちらでもいただくことができます。ぜひそちらの動画も参考にしていただきつつ、その The アポショーを感じてみてほしいんですけれども、そのボリュームも満点だったかなと思います。あと、日が暮れますとカフェインプラスアルコールのハイブリッドな夜のメニューをいただくこともできますので、ぜひ夜のタイミングでもこちらのシングルを訪れていただきたいなと思っています。さて、ここからはこの日に実際にいただきましたメニューのご紹介。まず手前からラテ。シングルオリジンを中心にスペシャリティコーヒーを提供いただけますので、コーヒー本来の味わいを楽しめるようなドリップコーヒーもおすすめですけれども、ラテ系のドリンクも充実。一
左側に映っていますテイスティングセットではカフェラテに加えましてエスプレッソショットをいただくこともできます。こちらも本場シドニーでもいただいた味なんですけども、本場シドニーの方では3種類、こちらでは2種類を提供いただきました。さてこちらは和牛バーガー、まさに日本らしさを象徴するようなメニューです。和牛の旨味がじんわりと伝わるようなパティにエスプレッソが香る深いコクのバーベキューソースが絡む新感覚のバーガー、そしてこちらはマッシュルーム&柚子胡椒のトーストサンドです。香ばしく焼かれたパンに旨味たっぷりのマッシュルームと爽やかな柚子胡椒がアクセント、こちらも和なテイストでした。さてこちらはバナナブレッドエスプレッソバター添え、バナナ風味のしっとり生地にエスプレッソが香るバターがミルキーなアクセントとして溶け合うような甘さ控えめな大人のスイーツ、単体でも満足感たっぷりなスイーツでした。こちらの和牛バーガーに関しましてはコーヒーと一緒にいただくとより味わいも深くなりますので、ぜひお試しいただきたいです。またこちらのマッシュルーム&柚子胡椒のトーストサンドに関しましては和と洋のバランスが抜群、食べ進めるごとに味が重なり合うような一品でした。そしてこちらバナナブレッド、やはりコーヒー店らしさを象徴するようなエスプレッソバターが添えられているところがとてもおすすめのポイントでした。Sometimes you gotta pray for a victory. Yeah. 続いてご紹介しますのは2025年6月に誕生しましたトリュフベーカリーのルミネ新宿店。2017年に東京門前仲町に登場したトリュフベーカリー、実はこのチャンネルでもご紹介しているんですけれども、高級食材であるトリュフと日常食のパンという異色の組み合わせが人気を呼び、オープン以来飛ぶ鳥を落とす勢いで店舗を拡大しています。そんな門前仲町の店舗もぜひ過去の動画で確認してみてほしいです。さてそんなトリュフベーカリーのルミネ新宿店、こちらは JR 新宿駅から直結の好立地と63席という広さを誇る関東初のカフェ業態、ますます人気に拍車がかかりそうな旅館です。関東初というのでピンときたのが過去に私の北海道の動画でご紹介しているエスコンフィールドのトリュフベーカリー、そちらもまた違った雰囲気で魅力的なので参考程度に見ていただけるといいかなと思います。さてこちらの店舗では大きな間口に輝くトリュフベーカリーというロゴのもと、店内は明るい木目のテーブルとチェア、そしてオレンジを基調としたパブリック調の照明、壁面には気分が明るくなるようなアートが飾られていたりと、外装内装どちらもこだわりを感じます。中に入りますと焼きたてのパンがずらり、こちらではまずパンを注文してから座席に着くスタイルです。店名にもなっています注目のトリュフの塩パンはバターのいい香りが鼻をくすぐります。代表取締役の丸岡さんは乳製品卸の家に誕生。高校卒業後にイタリアのチーズ輸入会社で4年間働き、もっとヨーロッパの食材を身近に感じてほしいという思いから30歳の時に会社を設立したのが始まりとのこと。美味しい食材を見抜く目利き力はお墨付きです。シグネチャーメニューは何といっても塩トリュフの塩パン。過去にも注文したことがあったんですけれども変わらず美味しかったです。一方口コミを見ると新宿店は少し味が落ちるみたいな口コミもありましたので、皆さんも実際にその味わいを確認していただいてその口コミの信憑性も確かめてみてほしいです。確かに気持ち焼きたて感が少し少なかったようにも感じています。またもう一つ注目だったのはアイスコーヒー。ホットコーヒーもそうなんですけれども、コーヒーの提供は自分で注げるのも楽しいタップ式のコーヒーマシン。過去にご紹介したシングル O というお店でも同じようなスタイルで提供されていましたので、そんな提供方法も新鮮に感じました。もちろんご覧のような塩パン以外のメニューも注目なので、ぜひ実際に足を運んでみてほしいです。続いてご紹介しますのはプリンセスタルト吉祥寺。2025年3月のオープン以降、連日行列が絶えないようなプリンセスタルト。ご覧のようなオープンから昼過ぎまでの10時から12時頃が穴場になっています。中目黒発祥のフルーツタルトと紅茶の専門店。吉祥寺駅から吉祥寺大通り沿いに5分ほど歩くと現れる大きなガラス張りのビル。1階にタルトのイラストと店名が描かれた少しレトロな看板が目印です。さて店内に入りますと、まず目に入りますのが映えるショーケース。マホガニー調のショーケースには季節で変わる旬のフルーツタルトが14種類ずらーっと並んでいまして、その美しさをカメラに収めようとショーケース越しに写真を撮る人もたくさんいます。白い壁を基調とした店内はショーケースと色調が統一されたブラウンのアンティーク調の家具、天井に飾られたたくさんのドライフラワーや揺らめくキャンドルの火、まるで中世のヨーロッパのヒロインが住んでそうな世界観で
プリンセスタルトという店名にもぴったりです。そんなプリンセスタルトの看板メニューは季節ごとに変わります14種類の旬のフルーツタルトと18種類の紅茶。定番のタルトに加えまして赤いキウイが目に珍しいレッドキウイとマスカルポーネのタルトや6月の父の日限定で2日間だけ登場したコーヒームースとカカオのタルトなど珍しい限定タルトの登場もありますので、インスタグラム等をチェックしつつ春夏秋冬いつ行っても楽しめるようなそんなタルトの魅力を感じてみてほしいです。さて、すべてのタルトに共通しているのはサク&しっとりとした食感が楽しめる生地の上に選び抜かれたフルーツや素材の美しいデコレーション。美しいというのはもちろん美しく見えるカットや鍋型にもこだわっています。そしてもう一つ注目なのはペアリングとしていただけるような紅茶の数々。定番のアールグレイやダージリンの他にフルーツの香りが閉じ込められたようなフレーバーティーやカモミールなどのハーブティーから選ぶことができます。18種類もあると迷ってしまうという方のために茶葉の香りを確かめてからオーダーすることもできますので、ぜひカウンターの茶葉の香りを楽しみつつ選んでみてほしいです。そんなプリンセスタルトでこの日に注文しましたのはとちあいかとピスタチオのナポレオンパイ。赤と緑の対照的な色合いの断面が美しく、ブラックのお皿の上に捨てられるとより華やかに映えていました。そんなタルトに今回ペアで注文しましたのはサニーピーチという紅茶。桃の香りがふわっと広がるような華やかなフレーバーティー。ポットで提供していただきますので、カップ1杯でいただいた後に2杯目もいただくことができました。さて戻りまして、こちらはとちあいかとピスタチオのナポレオンパイ。濃厚でありながら後味さっぱりのピスタチオクリームとそれを包み込むとちあいかのソースの酸味。タルトのさっくり&しっとりとした食感すべてがベストマッチでした。ぜひ様々なタルトの味をご堪能ください。さて最後にご紹介しますのはフランスの風を感じる立川の癒し空間リチュエルカフェグリーンスプリングス立川店です。2025年の4月、立川では定番になりましたグリーンスプリングスに誕生したこちらのお店。日常に寄り添う一切れの彩りをテーマにフランスのカフェ文化と日本の四季を掛け合わせた魅力あふれるブーランジェリー&カフェです。外観はガラス張りで洗練されたおしゃれな雰囲気。中に入りますと美味しそうなケーキがずらりと並ぶショーケースがお出迎え。上にも焼き菓子が並んでいますのでテイクアウトにもお勧めできる店舗です。一方で店内は木のぬくもりを感じるような明るく開放的な空間。朝のモーニングからナイトタイムまでどの時間帯でも穏やかな時間を過ごせるとっておきの場所です。店頭のショーケースではケーキが並んでいますので、この後ご紹介するようなケーキセットにする場合はこちらで選んでいただいてから注文するのもいいかもしれません。そして店内に関しましてはソファーテーブル席やラウンドソファー席まで大切な人とゆったりとしたカフェタイムを楽しむことができそうです。そして一番人気はそば粉のガレットと季節のアフタヌーンティー。以前に新宿の店舗もご紹介しているんですけども、これら2つは立川店の限定メニューになっています。特に今ディスプレイされているようなパティシエ特製のケーキを楽しめるアフタヌーンティー。色とりどりのスイーツと例えば香り高いフレーバーティーをペアリングすることで、まるでフランスの休日のようなゆったりとした非日常時間を楽しむことができそうです。また手軽にカフェタイムを楽しみたい方にもおすすめ。豊富なティーメニューがありますので、先ほどのケーキとペアリングして充実した時間を過ごしていただくといいかもしれません。あとは立川店限定のそば粉のガレット。北海道産の香り豊かな石臼焼きのそば粉を使用したガレットはスペイン産ハモンセラーの生ハムや野菜のグリーンサラダ、マッシュルームと熟成ベーコンから選ぶことができまして、どれもカラフルで美味しそうです。また国産リンゴのシードルとのペアリングもおすすめとのことなので、そちらのペアリングも体験していただければと思います。その中この日は立川店限定のガレット、スペイン産ハモンセラーの生ハム、そしてカフェオレをドリンクセットでいただいています。実はこちらのセットに関しましてはケーキセットにもなっていますので、食後にケーキをいただいています。さてこちらのガレット、一枚一枚丁寧に焼き上げられていまして、外はカリッと香ばしくもちもちの食感がたまりません。そこに程よい塩気の生ハムやゴーダチーズの芳醇な香り、そして卵のコクが相まって最高です。ピンクペッパーやマッシュルームも食べ応えがありました。ちなみに店名のリチュエルはフランス語で習慣および意識のこと。日常の中にふと訪れる特別な瞬間を大切にという思いが込められた素敵なカフェになっています。またセットでいただきましたカフェオレの他にも大きなグラスにたっぷりサイズのアイスコーヒーを注文することができたりとか、あとは先ほどシードルもご紹介したんですけれども、果実感をしっかり感じられるような国産のフルーツジュースやシードルも揃っています。さ
さて、こちらは食後にセットでいただきましたフルーツミルフィーユ。このフルーツミルフィーユは毎日店舗で焼き上げて作るというクロワッサン生地とパイ生地を特別な配合で練り込んだという特製生地のザクザク食感がたまりません。そこに濃厚でコクのある自家製カスタードクリームと旬のフルーツをふんだんに使用しサンドにした一品。ぜひお試しください。さて、今回の特集はここまで。今回も様々なニューオープン店舗をご紹介してきました。アフタートークでは食欲の秋にあなたが気になるミュウについてお伺いできればと思います。もちろん私の見解も述べていきます。その前にラップアップ。今回のお店の中ではニューオープンとしてご紹介している一方で、日本初だったりとか、ここだから楽しめるような限定メニューについてフォーカスを当ててご紹介してきました。すでに展開が広がっていますトリュフベーカリーに関しましても、新宿はカフェスペースが充実していましたし、シングルオーに関しましても日本には進出していたものの、これだけ現地のメニューを提供している神田店はレアだったかなと思っています。あとは意外に注目だったのは吉祥寺だったりとか立川に進出している本格的なスイーツ店。23区内が混んでるからこそ、そうやって少しだけ足を運んでいただく空間も広々としていて極上です。さて、ここからはアフタートーク。食欲の秋、あなたが気になるニューはというテーマでお届けします。個人的にはコーヒーが大好きなので、コーヒー自体が注目ではあるんですけども、あまり季節性があるものではありません。一方で、今回の紹介にもあったようなクレープについては様々な店舗が趣向を凝らしていますので、巡ってみる価値があるかなと思います。特に今年の夏は暑かったので、かき氷が主流になりましたけれども、秋になりますと、やはりかぼちゃだったりとか、さつまいもの限定メニューが登場してきますので、もし皆さんの方で気になる店舗などありましたら教えていただけるとありがたいです。そして秋のハロウィンを超えると、今度はクリスマスの季節、そのあたりのホリデーシーズンの魅力も堪能していきたいと思っています。以上、ミッキーでした。ありがとうございました。